しよう。大人が取るか全然覚えてないわ。いや、金がないんか。足は大丈夫。足の替えもあるん。微妙にこっちの方があるな。頑張りますよ。ああ、じゃあ薬方天神か。ダイビングパンツとか積むとそうそう。ここはぜひ俺に任せてくれ。まあ、パンツ。よっしゃ、ドーンとかい。テコンドーキックとか必ずやりたいけどな。自分のパーツが壊れそう。お金がないないけど、食費これ以上削るわけにはいかないし。あい、無理しちゃダメだよ。ダメだよ。でもね、今学校からもらってる部費と、あのサンバカトリオからのカンパでも。あれって真田先輩？こんにちは真田先輩。やあ伊藤さん久しぶり。元気にやってるみたいだね。あ、エンブレム変えないかんかったよ。忘れとった。そりゃ成績以外は絶好調です。ロボット研究部じゃなかった。チームアレキサンダーだっけ？バリバリ絶好調だぜ。問題起こしたら即抜ける。キノコじゃないです。うるさいしみじ。どうしたんだ、難
かしい顔して。いいえいいえ、こう何やら思い出すと血管が切れそうなのでやめておきます。あ、そうだ、今年の夏ロボ X のエキシビジョンマッチ出るみたいだし頑張ってよ。はい。じゃあ僕はこれで失礼するよ。そうそう、門平部長も退院もうすぐだし、今度一度顔出しに行くよ。あ、先輩って、エキシビジョンマッチって何のこと？うわ、あれのことかも。あい、朝っぱらから暗い顔してんだよ。あ、さては朝の占い外れだな。俺様はバリバリ1位、魚座の大型、ラッキーカラーも赤でパンツも赤だぜ。この須田小野郎が、全員の考慮の元気やな。頭の中がおっしゃ、なんだっけ、何やってんの、めっちゃいい感じ。ほら、それで すごすぎます。ケンさん、耳で息をすればあなたの今日一日は幸せだってあったからさ。めちゃくちゃやな。なんかそれおかしくないですか？相変わらずだな。あ、館林くん、どうして？視界に入っただけだよ。お前らが勝手にな。同じ学校なんだから会うこともある。で、何の用だよ。お前ら、つくもの名前を出すからには外出てバカなことするんじゃねえよってことだよ。ああ、ロボ X のエキシビションだ。さてらに勝つとかほざいてるらしいが、恥さらしに行くんじゃねえよ。やってみなきゃわからねえだろ。お前はあいつらセントさくら学院を何も分かっちゃいねえんだな。かわいいから勝ってものにする、我々チームアレキサンダーの。痛え。黙れ。どちらにしろ気がつくつくもを語らないでくれと伊藤に伝えておいてくれ。抜けたお前がどうこう言うのもおかしい話。片平部長に惚れてたくせに、あの女どうしようね。仲良くロボットごっこでもやってるんだね。で、おお、何？愛のやつ、部長のこと好きだったの？僕は知らないです。いいから、部室行くぞ。
ロボ X やロボットバトルも積極的だし、うちみたいに余った予算でどうこうってレベルじゃなくてさ、年間予算もものすごいって話だし、専用の大きい練習場からロボット制作する専用の優秀なスタッフや栄養管理するマネージャーまでいるって。私たち庶民とは住む世界が違うってことですわね。どうでもいいけど、アソミはその口調だけはゴージャスだね。お前がいるんだよ、海電波。海電波、ひどいわ。お黙り。それともこの差し入れが目に入らないのかしら。お、おいしい湘南名物江ノ島たこ焼きせんべいを。おお、それはほーれほーれ、釣られなさい、ポチポリ。あっあい、お前にはプライドがないのか。いただきまーす。ちょ、またどっからあんたそんなものを。うめー、オクトパス。ノリがすごいな。あ、ハルさんからだ。ちょっとケン、静かにしてよ。ちゃんと上げてるのがすごいな。ヒデとあのチンコみたいなやつ、もうさっきやったっけ、違う、チンコみたいなやつめっちゃヒデよ。うわ、ハンモがぶっ壊れてるからな。
何としてでも出る。誰が何と言おうと出る。そういえばその大会だけど、ケン君たちロボ X に関して変な噂聞いた？ああ、噂？そうそう、なんかねロボ X の大会嵐みたいなのがいるらしいのよ。ロボットクラッシャーって言われてる人。ロボットクラッシャー？なんか怖そうです。うちの方でも東京の姉妹店に現れたらしくて、対戦したロボットをことごとく破壊したとか。お店側からしたら嬉しい。一つ目で赤い目をしていて、身の丈3メートルは越す巨人だとか。うわ、それすごすぎです。しかもそいつはロボットおり。そんなわけないでしょうが。何のためにそんなことしてんのかな。誰か恨みでもあるのか。それはさておき、今日はみんなと対戦しようと思ってさ、ロボット組み上げてきたよ。おお、ヒデさんのマシンと対。大学での大会が近いからさ、ぜひ練習してくれないかなって。ヒデ君、それたとえ違うから。それじゃあ対戦しようか。来い、アメンホテップ発生。アレキサンダーだってあれだけ言ったのに。ポプトピビックちょっと見ないかんな。あ、過ぎたと中村の終わるときめっちゃ気になる。お待たせ。ナイスユーティー。オッケー。 うわ、これ強いな。チェック余っ。レディーゴー。文句なし。イエーイ。おっしゃい、おっしゃい。って困った事態だぞ、これは。甘すぎて。よっしゃ、OK。レディーゴー。ボードが甘いよ。いた。防御が甘いよ。
スイアッパー違うわあっしゃいこれ回転パンチめっちゃ強い、うん、楽しかったよグーよーしよーしいい夢見れそうだぜなんだケン君たち本当に強くなってきたね僕もワクワクしてられないなワクワクって何にワクワクしてたんですか比べれば飛躍的に進化してるよまた今度大会近くになったら対戦してほしいないろいろテラ勉強になるよありがとうございますすいませんそれじゃエキシビジョンマッチ楽しみにしてるよお前出るよイカ天とエビ天で悩まないようにね爽やかだけど秘密の取り点がいいですそういう問題じゃないでしょなんか調べようかな僕はちなみにかけそばが大好きだようわ戻ってきたお天気なっとるなごめんごめんごめん、もう めっちゃゲホーでゲホーでもあーここでセーブしたらここでセーブしたらデキレースや言われるうわーどうしよシンドルあと腕しゅうでするか高いのちょいここはぜひ俺に任せてくれ。門平部長に惚れてたくせにあの女はどうしようもねえな私門平部長のことが好きなのバカ犬なんていらないわよあんなずさんに扱っといても私のこと気になるんでしょう気になるんでしょうでしょでしょうあの微妙に胸の下のあのバンドゴムっぽいところがいいよほら隠さないで正直に言ってごらんなさいこんなに何々よあーもう何なんだ一体パコる女と横に連れて歩く女と嫁にする女とは違うケンさん遅れましたこれアンパンなかったので焼きそばパンと牛乳
焼きそばパンはもうお前あれやろ、普通にコーヒー牛乳やろ。これでも最後の1個を必死に買ってきたんですから。やっぱり焼きそばパンがまずかったでしょうか。ケンさん、あれ動いてない。もう返事してくださいよ。あ、やっぱりここにいた。もうお昼終わっちゃうから早く戻りなさいよ。はいさん、ケンさんがおかしいんです。あんな垂れ幕下ろすぐらいだから元からおかしいわよ。あ、垂れ幕なの。なんかピクリとも動かないです。ああ、入ってる状態ね。こうすれば動くわよ。ここをね、押すの。あれは今ちょっと忘れたらやってきた。おや、動いた。どうなってるんですか。むしろ、どこをしたんですか。 TKB、TKB。 よっしゃ、いい感じだね。ガンロードってなんか弱そう。いい結果で何よりだ。おし、めっちゃいい。いろんなアイディアが浮かぶ。トール、今日はしっかり見張っててね。了解であります。いかねえよ。あんた最近やけによそよそしいわね。なんか悪いことでもしてるの。ヒット。ドアホ、あんたの靴下の方が VX 臭いわよ。ででで、切るな切るな。じゃあトール頼んだわよ。ケン、遅れたらぶち殺すわよ。ラジャ。だから何なんだよあのヒス女は。怒ったり心配したり。落ち着け。ケン。そっち物質じゃないぞ。いいじゃねえか、少しぐらいスカッとコンボ決めてからの方がだな。はぁ、ダメです。失礼、チームアレクサンダーの坂部君かな。言っとくけど、俺っちはその気はないぞ。噂通りだね。サインは別にいらないよ。ただ君にお礼を言いたくて。祝福来るな。あ、真田先輩、お久しぶりです。ボビア来るな。手塚くん、久しぶりだね。なになに、マシュ知り合いなの。うん、ロボット研究部に所属されていた真田先輩です。機械工学科5年の真田栄一。日下部くん、よろしくね。ご丁寧に、どうも。実はね、お礼というのはロボット研究部を立て直してくれたことを一言言いたくてね。僕はちょうど例の事故直前に退部したから。はあ、都合が悪くなったから逃げたってやつですか。ケンさん、そういうわけじゃないんだけど、自分の研究活動に打ち込みたかったからかな。でも伊藤さんから見ればそう見えるかもしれない。あの事件が起こる前までは少なくともロボ犬はうまくまとまっていたんだけどね。鏡が来てからもうめちゃくちゃさ。さあ、邪魔したね。それじゃあ僕はこれで失礼するよ。また今度遊びに行くよ。それじゃあ。
おい、ケン。ケンさん。ケン。な、あ？フレーム曲がってるぞ。うえ、な、なんじゃこりゃ。お前な。集中力が全くないお前にやってもらっても困るんだ。帰る。待ったよ。あ、バカケンいたんだ。おさっきハルさんから連絡あって、明日コタロウくんがロボ X のビデオ見せてくれるのさ。あとソールとチャリは話してあるけど、明日ミクニギャラクティ。本体すっげえ超車い。くなった。すっげえ。やっべ、あと頭やな。出力 40% 軌道修正でしょうか。めっちゃこ頭がダサい。かっこいいのお願いします。ボコボコ。ゾンビアタックまっすぐいけるからいいけどな。これ自分もダメージ食らうんか。しまいだ。撃つべし撃つべしってか。うらうらうら。ヒッー。ダメやんこんな。自分もダメージ食らっとるの。分かってたけど弱い。左手のストレートがあるじゃん。左から攻めないかんな。するなんて。あなたのロボットは死んだ。何もここまで壊さなくてもいいじゃない。壊す、なぜ。壊れるだけの強さしかなかったのは、あなたのロボット。敗者に容赦はいらない。ただ壊れゆく。デッキンされるだけだぜ。楽しいのかね、君は。別に面白いからやってるわけじゃない。
もらったパーツだったのに。トモエさんとか言ったな。もうこの店に足を踏み入れないでもらおうか。なぜ？君にはロボットを愛する気持ちがないからだ。ロボットは愛してるわ。ただ曖昧なものが嫌いなだけ。ハルさん、こんにちは。何これ？ハルさんのロボットがめちゃくちゃになってる。どうしたんだこれは。あなたたち見ていたわ。は？つくも高専アレキサンダー、セントサテラ学院を倒すことを目標にしている。違う。あってもらいます。なになに、お嬢さん、この日下部県のファンですか？サインは一枚こっきりだぜ。激しくつまらない。ギガこの人、噂のロボットクラッシャー。はぁ、今時マジでそんなやついるの？壊したくて壊してるんじゃない、相手が弱いだけ。ふーん、お前さては友達いない系だろ。いらない。しょうがねえな。この日下部健様率いるアレキサンダーが一発勝負してやろうじゃないの。健さん、ダメです。 なんだよトル、そんなにビビってどうすんだよ。あの人のパーツ、今の僕たちのパーツじゃ絶対に勝てません。確かに無理だな。僕たちが作ったアレキサンダーが壊れちゃいます。トル君、何遊んでくれないの？じゃあ私帰る。おい、ちょっと待て。さよなら。で、今の子。あ、キビマフラー。今出て行ったあの子、なんでここに来てるんですか？で、うおぉ、ハルさんのロボットが、うわぁ、噂本当だったんだ。コタロウ君、噂って？最近噂の元サテラ学院の生徒ですよ、彼女。ほら、例のクラッシュ連発するって話の。一緒にいたのか？みたい。何はともあれ、関わらないのが一番だぞ。それにしてもひどい。何のためにこんなことしてるんだろう。わかった。ハルさんの仇は俺が取ってやる。ちょ、ケン、勝手にそんなこと言わな。ジャガジー、そんな悪はこのケン様が教育的指導をみっちりしてやらないとダメだ。マジで？ケン、ケンさん、トリップしないでください。ったく、何考えてるんだよ。お前らが勝てるわけないんだぞ。マフラーには言われたくない、このアイドルメニアめ。なに？みんなに自信。おお、今までのアレキサンダーだと思ってる愚か者がここにいますな。ガンロードとは違うのだよ君。
勝負するんだ。なんか二人の世界。やるやる。ドリーム。いやもう選ぶめんどくさいからね。めんどくさいってめっちゃ言っちゃったけど。別に誰でもいいやん。動き結構いい。でかっ。わっ、うわ、いった。うわ、そこ持ってかれた。追加。草壁くん、これ。まあちょろいって。うわ、すごい。ノルク、ノルク。目を見開いてみろ、この煩悩ボーイが。
アンとか強いかな。デルタイムも遅いんか。ここはぜひ俺に任せてくれ。特に納豆が入ってるわけよ。納豆の飲みでさえちょろっとなくしとったらいいか。あんが美味しいかもしれない。幼稚園の時にあんた、愛のことをお嫁さんにしたいって言ってたな。今だったら絶対言いません。あんな鬼嫁確定。でも納豆もあれ、そんなにタレ入れてなかったけど、あんが飲めると思う。それで愛が好きだって言い出した先生のこと、愛が口にすると、そんな顔してたよ。
知らないのか、ケン。元ロボット研究部の部長。こいつが。失礼よ。門平先輩、お久しぶりです。部長、退院おめでとうございます。うん、ありがとう。まだ万全じゃないんだが、顔出そうと思って。なんでみんなして、この草壁健様のご登場だっていうのに。ああ、君が噂の草壁健君か。愛からよく聞いてたよ。愛？え？伊藤愛、今君と一緒にロボット研究部で頑張ってるだろ。ロボ研って名前じゃないからな。アレキサンダーって改名したんだよ。ずいぶんと勇ましい名前だね。ともかくありがとう。ああ、別に礼を言われるし。いや、愛をサポートしてくれて。僕がほら、こんな調子だったから。別に礼はいらねえけどさ。先輩、先輩。やあ、愛、元気そうだね。も頑張っています。そうか、またいろいろ聞かせてくれ。それはそうと、今日は瞳先生に挨拶をしてこないと。瞳先生、はい、またゆっくりお話しさせてください。そうそう、前回対戦できなかったから、今月こそぜひ僕たちが作ったロボットと対戦してくれないかい。先輩とですか？うんうん、君たちの活躍見て、なんかもう一度頑張りたくなってね。門平先輩のワンダラの後継機だよ。はい、ぜひ。チャレンジャーってことになるのかな。瞳先生には僕の方から言っておくよ。僕も体調が良ければ見に行こうかな。真田がどれくらい成長したのか、それと草壁くんのお手並み拝見だ。ガチつまらん。あ、飛んだ。あちゃ。彼元気だね。ともかくこれからよろしくお願いするよ。でも学校の校門にお前普通に牛が立てっとどうにかしろよ。アレキサンダー2ってなやつ。もうどうなんやろ。いい結果で何よりだ。電車めっちゃいい、いい感じになりました。おお。ちょっとケン、いいぞ。なんだよ、きちんとやってるだろ。それあんたハマってないじゃない。門平先輩が見に来るかもしれないのに足かかせないよね。お前うっさいんだよ。なんなんだよ、エビキラだか門松だか知らねえけど、もう遅刻なっつうの。部長のこと悪く言うの、バカ。別に許されなくたっていいって言うの。なに、うるさい、黙ってやれ。仲良くしてくださいです。ケンさん、携帯鳴ってます。出たくない。じゃあ僕が出るです。あ、おい、こらマッシュ。もしもし、こちらアレキサンダーです。なんだ草壁、いきなりキャラ変わってねえか。はいです。ああ、調子狂うな。まあいい。で、あれだ、お前らロボットクラッシャー見たって。はい、見たです。マジかよ、坂部。今度会ったら、俺らガンロードがぶっ潰す予定だからよ。それを想定してだな。ここは一時休戦条約を結んで、対ロボット
向けて作戦を練ろうではないか。はい、お願いしますです。はい。何か悪いもんでも聞くかお前。それでその対策として。はいです。人気さが行くかもしれない。何を約束したの？明日、哲也さんがロボットクラッシャー用にチューンアップしたマシンでしょ？まあいいだろう。あったよ。耐久率100しかないんやけどな。バットかな。うわぁ、そろった格好。頭か、頭ばっかや。バランス。買いたいっていうあれはいらんだろ。機動力かかってるから。うつめし、うつめしってか。うつめし、うつめしってか。伸びがいいね。ゾンビアタックの方がいいんやけどな。興味がない。部長、勝手に設定するのはいいんですけど、セッティングに邪魔なんで外出ててください。お、徹夜冷たいの。それはどうでもいいんですが。あ、ハルさん、これその人の資料です。おお、こりゃすごい資料だな。小太郎の情報を元に調べてみたんですけど、城島智恵に関してです。元セントサテラ学院に所属、去年退学しています。理由は立科美玲という城島を上回る天才が入学したためで、彼女はそれを機にラインの乙女から外されています。そこから情報はないのですが、最近都内で頻繁にロボ X を対象に規定以上の破壊力を持ったパーツを搭載し荒らし回ってるみたいですね。どうやらセントサテラを付け狙ってるみたいですが、警備が厳重なため相手にされていないみたいですね。ただ例の駅よく調べたの。情報収集はお手のものですから。で、これ私が個人で作ってるモデルです。わあ、すごいです。
対戦しましょう。おう、もみあげ。アレキサンダーとガンロードで共同戦線だ。よっしゃ、高めやるぞ。共同戦線だとか言ってるのめっちゃ違うよ。ちょっと、やっぱ弱えな。うわー、いった。いい感じ。ゾンビアタックに切り替えよう。よし、ここまでにしようかな。